こんにちは。美味しそうなやつ。いい気ね。昨日のおはようポストのシアじゃないわ。なんとか言ったっけ。ピントが合わんのは物理じゃないで。なんかみんな物理と捉えてたけど物理じゃないで。そんな物理霞むわめっていうポストじゃないで。別に学級期ってそんな今じゃないねんな。学級期時間ないからさ、今全然楽しいとかじゃない。今じゃない、ほんまに。今日もほんまに今じゃなかった。行くんやけど、今日も学級期書く時間がなければもっと練習できてたのに。めっちゃ今じゃない。MBTI? なんか普通、最初当たってるなと思ってたけど、なんか別にかなって思ってきた。いや、当たってるっちゃ当たってるけど、なんかそうってなるのも増えてきたから、なんかあんま分からん。別に普通かな。INFJ ってさ、イヤホン持ってな無理ってよく書かれんねんけどさ、
私イヤホン嫌いな人やねん。基本イヤホンつけんと外の音聞きたいタイプやから全く共感せえへんし、なんかそういうのあんまり当たってなくて、ってなってる。だいたいそうやなーって思うけど、そうじゃないのもある。でもあんまりずっと MBTI って言ってる人あんま好きじゃない。一回気になって聞くくらいやったんやけどさ、あ、ぽいわーとか言われたらちょっと嫌。ぽいってないね。その会話でも盛り上がってる時やったんやけどな、ねじ込まれるとちょっと嫌。なんかもう何もやる気起きへんわ。なんか別に MBTI でさ相性いいからその人間同士の相性がいいってわけでもなくない？気休めでしかないと思うけど、例えばさ、もしさ推しとか好きな人がおってさ、何々ちゃん何々だからめっちゃ相性いい、わー嬉しいってなる分にはいいんやけどさ、なんかやまりちゃん何々だから仲いいよね嬉しいって言われてもなんかうんってなる。それだけが全てじゃないやろって。別に悪いって言ってんじゃないけど、なんか全てにおいて MBTI で解決しようとするのはなんか違う気がする。確かに相性はあると思うで、性格が似てるとか逆やからとかもあると思うけど、あと5分くらいかな。6分か。もう初見デスノリなんなんやろな。いいことだけ信じる派？もう何でもいいんじゃない？エゴグラムって何？血液型？それこそ適当やろ。なんかさ、めっちゃ相性いいよな、これもこれも一緒やからなんかなって、MBTI も血液型も一緒やからかなってなんのはいいねん。相性の後やん。MBTI が、MBTI から来る相性は逆じゃないってなる。エゴグラムが知らんけど。別にどうでもいい。なんかあんま MBTI 気にしてる人じゃないから分からんかも。どうでもいい。
占い行きたいけど当たらんやったらいいな。当たる占いやったら行きたい。別に今いなんかな、なんかちょっと前までいいなと思ってたけど別に今いなんわ。占ったとてって感じ。吉本ショップの横知らんわ。たこ焼き買いに行かんもん。この辺は同じ道しか通らんからほんまに何も見てないね。かろうじて夜疲れて空見上げるくらいやで。かろうじてな、店なんか見てない。あんなビル高かったっけと思ってあることあるけど、こんなとこにこの店あったっけは見てないかも。知らん知らん。どういうこと。夜空って底がないから。どういうこと。底ここじゃない。え、どう見て底。どういうこと。球体に底ってあるん。じゃあここじゃない。そこ、え、どういうこと。そこ球体じゃないってこと。遮るものがない。たまたまじゃない。そんな広かって空間空いてんねんから空遮るもんもないやろ。そんな広く散らばってんねんから。それで言うと今ここに光が来るまでに到達してるのに遮るものがないのも奇跡じゃない。それで言うと真っ暗になっててもおかしくないってことやろ。ないもん。だってあるっちゃあるで、埃とか。だからこの強さで光が来てるけど、別にあるよ。だって今遮られてるから影やん。でも届いてるやん。遮ってるよ。ちょっと通り抜けてるんじゃない。知らんけど。その奇跡、これ奇跡か。それじゃない。待って、届くやろ。そらあんだけでかいもんがさ、感覚開けんとさ通っていってんで、に対してその対象となるものはこんだけ感覚上げて並んでんねんで。じゃあ届くやろ。15分経った。ランキングね、ギリなんかしんどいんかしんどくないんかわからんくらいのテンション感やけど、ランキングも分からんわ。
13位かまかりさんありがとうございます。12位よしさんありがとうございます。11位なおとさんありがとうございます。10位たかひでさんありがとうございます。9位プロジュさんありがとうございます。8位まじかなくきたるさんありがとうございます。7位オレオズさんありがとうございます。6位やらけんちょびさんありがとうございます。5位やん008さんありがとうございます。5位よしさん、4位まきこさんありがとうございます。3位たかしさんありがとうございます。2位にょろにょろさんありがとうございます。1位だてちゃんさんありがとうございます。よし、さよなら。と9日、何が9日、早かった？15分。そうか、別に500日目指してたわけじゃないんだけど、知らん、夏バテじゃない、普通に死んで。じゃあこんな配信始めたら死ぬ7年だから、早終わらして、もういいから。 Yeah.